次は山手、山手。お出口は左側です。The next station is Yamate, JK8. The doors on the left side will open. お客様にご案内いたします。先ほども放送でお伝えいたしましたが、本日京浜東北線遅れの影響を受けまして、大久保駅から磯子行きに変更しております。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしまして大変申し訳ございません。まもなく山手です。